カスどもが。スタープラチナザワールド。光一君、君は本当に頼もしいやつだ。この町に来て君と知り合えて本当に良かったと思っているよ。そしてやれやれ、間に合ったぜ。時は最大で5秒ほど止まっている。やった。間に合